おはようございます。日の出が遅い季節になってきた。コーヒーを入れるために川の水を使う。冬前なので水はまだ冷たくない。この前初めてコーヒー豆を焙煎してみたので、今日は焚き火で焙煎をやってみたくなった。せっかくだから焚き火の香りをつけたいので、網タイプを使って直接煙で炙っていく。こいつが木豆。焙煎前の豆はなんだか小さい。焚き火を暖房として使うわけじゃないから、ソロストのサイズで十分だろう。着火の儀式。火がついてきた。網を振り続ける簡単なお仕事です。20分ぐらいで終わる予定。7分ほど振ってた。燃料がかまぼこ板3枚分じゃ足りないかもしれない。まだ見た目の違いはほぼない。なんとなく変わった？もしかしたら火力が足りないかもしれないから燃料を増やした。手がちょっと熱い。おー、ちょっと変わった感がある。火力は正義。網振りだけで暇だったからスロー撮影してた。豆がじわじわ膨らんできてパチパチと茶降ってくる。これが一ハゼとか言うらしい。もう30分ぐらいだけど終わらない。40分ぐらい炙り続けた。良さそうなのでこれで終わろう。これって多分中入りぐらいになったよね。豆を冷やしている間に朝飯を作ろう。バーナーを久しぶりに使うせいかなかなか着火しない。っていうか OD 感が大きすぎて背が高すぎる。今回は鉄板で。油を引かずにベーコンを乗せる。きっとくっつかないはず。この大きさなら大量に油が出てくれるよね。外で鉄板を使うなんて美味しくできるのが確定事項だと思う。ベーコンを焼いている間に豆をガリガリしよう。豆からはいまいち焚き火の香りとか出てないんですけど、ガリガリしたら香りが出てくるとかそんな感じなの？炭焼きコーヒーのあの感じを想像してたんですけど。炭ならいいけど、直火の煙だとそうでもないってこと？ベーコンが焼けた。ちょっとカリカリになるぐらい焼くのが好き。まだ食材を追加するので端へ避ける。ベーコン油が溜まってる場所へ卵を落とす。ちょうどいいぐらいに油が出てる。あ、殻が落ちた。白身が漏れた。しゃあねえ。今のうちに湯沸かし準備をしとこう。最初に採取しておいた川の水を浄化する。目玉焼きが良さそうなので鉄板を避けてケトルを乗せよう。やっぱりガス管がでかすぎて高さが怖い。さっきひいた豆はどんな感じだろうか。焚き火の効果はどうなんだろうか。なんかコーヒーの香りが薄いような。なんで？焙煎したばっかだから。あとなんか君やたら黄色っぽくない？湯沸かしも終わったから鉄板の最後の仕上げとしてチーズを乗せる。ちょっと焦がすぐらいにしてやろう。ついにドリップタイムがやってきた。一体どんな香りがするだろうか。つうかこのケトルだとドリップしにくいな。ドリップってこんなにやりにくかったっけ？粉がすごいドロドロ感があるんですけど、どうなってるの？焙煎直後だから？焙煎してから2、3日後の方がいいとかいうやつ？水がなかなか流れていかない。私またなんかやっちゃいました？ようやく流れ終わった。結構時間かかったわ。そしてこれなんとなく色薄くない？カンパーニュって田舎のパンのことらしい。ライ麦とか使ってるんですって。パンに黄身とチーズをつけて食べましょう。
こんなんこの組み合わせならみんなやりたくなるっしょ。めっちゃ朝食って感じが半端ない。そこへベーコンの塩味で追撃する。はい、美味しい。誰がやっても美味しいやつ。では問題のコーヒーを飲みましょう。コーヒーなんだけど、なんかちょっと違うコーヒー。味の例えでフルーティーがどうとかって言うじゃん。あの感じ。あれってそういうことなんだっていう状態。むしろフルーティー超えて豆感が出まくってる。っていうか焚き火の香りがどこへ行ったのか謎。40分もかけたのに朝入りすぎ。そんな気がする。これもしかして焙煎足りなすぎなんじゃね？家に帰ってから追加で焙煎しました。ごちそうさま。片付けて帰ろう。なんかドリップやりにくいなーとか思ってたら、ドリップ用ケトルの存在を完全に忘れてた。よし、見なかったことにしよう。そうしよう。